東京ドームです。東京ヤクルトスワローズ対読売ジャイアンツ、4回戦の模様をお送りしてまいります。スワローズの先発は右の斉藤、対するジャイアンツの先発は今村、以上の両先発。まもなくプレイボールです。これからジャイアンツの攻撃に入ります。トップバッターはカール、現在の打率は2割5分。第2球、投げた、見送ってストライク、あっという間にツーストライク。投げた、インコース外れてボール。投げた、アウトコース低めいっぱい、見逃し三振。バッター藤村、現在の打率は1割9分6厘。カットボール見送ってストライク、投げました、見送ってストライク、簡単にツーストライクと追い込んだ。変化球、空振り三振。斉藤、見事なピッチングです。次のバッター関谷、投げました、アウトコース低めストライク、いきなり156キロ投げました。インコース低めいっぱいストライク、軽く追い込んでまいりました。投げました、1球外した、ボール。カウント1ボール2ストライク、三振。斉藤、今日は素晴らしい立ち上がりです。これからジャイアンツの攻撃に入ります。バッターボックスは石谷、現在の打率は3割9分8厘。ボール、カウント1ボール1ストライク、投げました、外角低めいっぱいストライク。バッター追い込まれました、空振り三振、バッターアウト。最後は149キロストレート、投げました、1球目ストレート空振り、いきなり153キロ、打ちました、1、2塁間の打球抜けた、ボールは中継、坂本ヒットを放ちました。さあ、ワンアウトから先制のランナーが出ました。初球に送ってストライク、まずは初球決めてきました。第3球を投げた、1球外してボール、カウントは1ボール2、打ちました、内野ゴロ、清沼掴んだ、2塁アウト、アウト、ダブルプレイ、スリーアウトチェンジ。2回の裏が終わりまして0対0、両チーム無得点です。バッターは斉藤、第1球、初球はストライク、初球まずは入れてきました。第2球、打ったに当たりだ、打球はセンターへ、ダイレクトフェンスに当たった。斉藤、一塁蹴って二塁へ、斉藤ツーベースヒット。さあ、ワンアウトから先制の、これからジャイアンツの攻撃に入ります。バッター嘘竹、初球決まってストライク、いきなり152キロ、2球目はストライク、バッター追い込まれました、1つ外した、ボール、カウント1ボール2ストライク、投げた、打ちました、引っ掛けた、掴みました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターボックスはハミル、投げた、バックネットの前でボールを掴みました、これで2アウト、ランナーありません。直球見送ってストライク。さあ、次の投球、投げた、2球目はストライク。斉藤、まずは簡単に追い込んでいます。投げた、156キロ直球、空振り三振。今村、3球三振に。
ジャイアンツ、この回は打順よく1番からの攻撃。バッターはカール。現在の打率は2割4分8厘。見送ってストライク。第3球外角高め空振り。ワンボールツーストライク。追い込んでいます。投げた、ボール。カウントはツーボールツーストライク。投げました、打った、ショート右横のゴロ、一塁送球、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッター藤村、第1打席はスイングアウトで三振に倒れています。第2球投げました、インコース高めストライク。第3球を投げました、もうはっきりしたボール球。カウントワンボールツーストライク。投げました、縦のスライダー、空振り三振。そして次のバッターは関谷、今日の第1打席はスイングアウト。初球を打ちました、センターへの打球取りました。これでスリーアウト。斉藤、上位打線を三者凡退に仕留め、バッターはピッチャー斉藤。第1球投げました、打った、初球打ち、レフト下がった、レフトへ持っていった、レフトからサードへ。スワローズさらに1点追加。斉藤ヒットを放ち、これからジャイアンツの攻撃に入ります。バッターボックスは石谷、第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。投げました、打った、痛烈な当たり、二遊間ライナー破っていった。石谷ヒットを放ちました。バッターは坂本、今日2度目のバッターボックス。初球を打った、切れていきます、ファール。1球目ファールから、第2球アウトローへストライク。バッター追い込まれました、ボール。カウントワンボールツーストライク、ボール。際どいところ、カウントツー、インコース低めいっぱい、見逃し三振、ストライク。いきなり153キロ投げた、空振り、タイミング合いません。投げた、カットボール、空振り三振。マシュー三球三振。ランナー一人を置いて迎えるバッター細竹、第1打席は内野フライに倒れています。投げた、150キロ直球、空振り三振。斉藤ナイスピッチング。斉藤、これからジャイアンツの攻撃に入ります。バッターハミル、第1打席はファールフライに倒れています。第2球、2球目空振り、タイミング合いません。投げた、低め、空振り三振。ハミル、全くタイミングが合いません。ピンチヒッターは中井、投げた、直球ストライク、外角高め、いきなり156キロ、投げた、2球目はストライク、もう追い込んでいます。投げました、変化球はアウトローへ、ボール。カウントワンボールツーストライク。打った、詰まった打球、取りました、これでツーアウト、ランナーありません。続くバッターはカール、今日は三振とショートゴロ。第2球投げました、ストライク。投球は3球目、投げました、3球目空振り、バッター追い込まれました。アウトコース高め、空振り三振。最後は渾身のストレート、最後はスイングアウトの三振に倒れました。中盤まで終了しまして4対0、スワローズ4点リードは変わりません。第9投げました、初球から打ってった、レフトへのフライになった、これでワンアウト。7回の裏、ジャイアンツラッキーセブンの攻撃。バッターボックスは藤村、ここまで2打席連続三振。投げました、ツーシーム空振り、バッター追い込まれました。投げました、1つ外してボール。カウントワンボールツーストライク、投げた、ボール。カウントはツーボールツーストライク、打ちました、ショート正面、アウト。これでワンアウト、ランナーありません。バッターは関谷、今日は三振とセンターフライ。初球空振り、チェンジアップに全くタイミング合いません。投げた、直球ストライク、インハイへ。バッター追い込まれました、投げた、チェンジアップ、空振り三振。関谷、全くタイミングが合いません。投げた、インコース高めいっぱいストライク。まずは初球決めてきました、投げた、アウトロー際どい球、ボール。カウントはワンボールワンストライクです。直球ストライク、インローへ。投げた、低めボール球打った、清沼ボールを掴んだ、斉藤取ってアウト、スリーアウトチェンジ。斉藤、ここまできっちり2安打。これからジャイアンツの攻撃に入ります。バッター坂本、見送ってストライク。第2球投げました、おっつけて打った、右へ打っていったが、これは切れてファール。投げました、外、カットボールは外れてボール。投げました、カットボールはボール。平行カウント、
投げました。インハイ、空振り三振。まさに日の出るような直球。バッターボックスはマシュ。今日はファーストへの併殺だと三振。投げました。インローギリギリいっぱい、ストライク。さあ、ツーストライクと追い込んだ。投げました。空振り三振。斉藤、見事なピッチングです。バッターは細竹。今日はショートフライと三振。決まってストライク。初球まずは入れてきました。投げた。これはボール。わずかに外れてワンボールワンストライク。投げた。3球目空振り。さあ4球目。北本、空振り三振。力を及ばず。三者連続。さあバッテリー、ここは踏ん張りどころ。ジャイアンツバントシフト。まずは二塁牽制、タッチはセーフ。二塁はセーフ。第1球ボール。第2球投げた。見送ってストライク。第3球は打ちました。いい当たり、右中間のフライ、フェンス直撃。二塁ランナー三塁回ってホームに突っ込む。バックホームする。斉藤ヒットを放ちました。スワローズ、これからジャイアンツの攻撃に入ります。バッターハミル、今日はファンフライで三振。さあ次の投球、投げた、打ちました。バットバットが折れた。ライト方向へ持っていきましたが掴みました。斉藤完封勝利まであと2人。代打は向井。投げた。初球はチェンジアップ、空振り。チェンジアップに全くタイミング合いません。投げた、打ちました。一二塁間のゴロ、アウト。斉藤完封勝利まであと1人。今日2三振のカール、現在の打率は2割4分3厘。投げました。ストレートはボール。カウントワンボールワンストライク。投げました。外角高め見送ってストライク。あと1球です。投げました。ストライク、見逃し三振。外角低めいっぱいに決まった。試合終了。斉藤見事な完封勝利。スワローズ圧勝です。スワローズが勝ちました。勝利投手